サイレントヒル2、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、念願のっていうのかな、三角様との戦闘があった後からですね、いらんことして一回死にましたけどね。いや、本当にダメだな、煽っちゃったな、三角様をな。何背中向けてんだよ、つって。殴った結果がこれだよ。やっぱりあれだね。よく、あるじゃん。あいつ逃げますよ。追いましょうみたいな。不幸やめておけみたいな。あれってやっぱ、理屈として正しいんだなって。追わない理由ってあるんだなって。でも、ね、思うじゃん。一撃では死なないだろうって。死ぬんですね。女の子。あ、さっきあれか。手踏んでったやつか。今俺は銃を持ってるぞ。おい、さっきの子か。手を踏んでいっただろう。ふん、知らないよ。嫌なガキだね。子供がこんなとこで何してる。さあね、逆に大人が何うろうろしてるのよ。おい、感じ悪いぞ。親の顔が見てみたいな。あ、地雷か。あ、地雷だ。何を持ってる。お前なんかに関係ない。だってメアリーは嫌いでしょ。何。おい、待て。メアリーを知ってるのか。これ乗り越えれる？あ、無理か。ジェームス君じゃ無理か。もしかして、いや、どうなんだろう。ジェームスとメアリーの子供？知らないってことは、生まれるはずだった子供とか、そういう感じかもな。いろいろ探索しよう。今なんか敵いなさ、ん？あ、シリンジか。シリンジそんなとこにあって。大丈夫？それ刺したらなんか病気とかなんない？絶対体調崩すよな。ここは？いけない。こう、しらみつぶしに見ていきたいんだけど、こういうの難しいよな。どう見ていったらいいんだろうな、こういうの。なんか左手法とか使って。でもな、左手法って真ん中見れないんだよな。ここか。どこだ？メアリー。ここの、本当にいるのか。奥に行くとやばいのかな。やばいっていうか、なんかあんのかな。パトリック・チェスター、エドワードの息子。人々のため、自由のため、そして明日のために戦い、死んでいた英雄。その志は今も残る。え？なんか、頭ないけど。死んでいったことを表現してんのが普通に朽ちて、なんか、正直もう誰も見てないっすよ、みたいな。そういうのを表現してんのか。どっちなんだろうなっていうか、なんもないか？なんかある。ようこそサイレントヒルへ。ここは湖を望む静かなリゾートタウン。リゾートがこんな感じなのか。皆様のこの街への来訪を歓迎します。忙しい日々から解放され、リラックスできる休暇を心から楽しむならサイレントヒルが一番。落ち着きある素朴な街並みが自然あふれる山々の、景観を彩ります。夜明けから夕暮れに移り変わる中、トルーカ湖の水面には夢の風景のように様々な色へ輝きます。サイレントヒルはきっと皆様の心に感動と安らぎを与えるでしょう。この街での滞在が皆様にとって楽しく永遠に忘れられない思い出になると私どもは確信しています。楽しくは、まあゲームとしては楽しいけど、そしてまあ永遠に忘れられないものなのかもしれんな。これなんか聞くとこによると、サイレントヒル2が最高傑作だって言われるほど人気らしいね。まあ、だからこそのリメイクなのかもしれないけど。あとまあ、1とか3とかとのつながりが
あんまりないっていうか、なんか4にジェームスの父親かなんかがの名前かなが、なんで全部首ないんだよ出てくるみたいな話もあるんだけど、うわこの感じやだな。あ、飲んじゃった、間違えた。なんじゃないんだよ。病に倒れ湖に眠る67人の慰霊のために。 67? あ、いてない。ここの詳細なマップみたいなのが全然ないな。ここには何もなしか。回復飲んじゃった。これか。これがあれ？メアリー？メアリー。ああ、君は違う。あ、別人か。恋人に似てるの？いや、死んだ妻だ。本当に似ている。顔も声もそっくりだ。私はね、マリアよ。会話する気ないな。幽霊に見える？どうほらね。おっと、あの、混乱してて。ねえ、どこ行くの？妻を探す。死んだんじゃないの？そう、3年前だ。それなのに手紙が来たんだ。手紙？変だと思うかもしれないが、確かに。ねえいいから。それでどんな手紙？あと、待ってると書いてあった。思い出の場所で。ここが？とにかく私は見てないわ。他に心当たりは？私はわからない。確か一つあったような。そうだ、あそこかも。いい場所があるの。そう遠くない。どんな場所だ？カップルが特別って思う場所。教えてあげましょうか？なんだこいつ。他に行く場所はないんでしょ？それとも何かする？ちょっと落ち着いて。からかっただけ。ほらこっちよ。すごい表情だもんな。行くのか？教えてくれれば。置いてくつもりだったの？その本気？怪物がうろついてるのに。違う、ただ私が奥さんと似ているからなの。愛していたのね、深く。だって他の人全然同行しないんだもん。同行するのちょっとびっくりするんだけど。でしょ。それじゃあ行こう。いいのね？掴みどころがなさすぎる。
かつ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 か行っちゃうな。何もなしかここ。おーびっくりした。行きましょう。こっちよ。どっち？どこどこどこ。あのさ、なんか武器持たない？俺こっちでいいからさ。こっちよ。うん、ここか。変だ。これは絶対。何？どうかした？いや、何も。うん。うわ。まあ似てる人がいるっていうのがもう変だっていう話なんだろうけど、トイレ入れない。こっちは入れるのか。あ、これ飲まない方がいいよ。ごめんね、マリアさん、抜いて。向かっているのはどんなところなんだ。この辺りの若いカップルには特別な場所だった。特別な場所。きっと見ればわかるわ。見ればわかるね。うん、ぐるっと来たけど、こっちは特になんもないか。回復だけ取れたのが、ん？頭だ。海外って何？テーブルにチェス盤あんの？すごっ。これ見ようか。この像はただの女性よ。何の罪もなく殺された。迫害に負けず。ご立派な人たちにね。よくある話。どういうことだ。昔の話よ。全然詳しく説明してくれない。まあガイドじゃないからな、この人別に。そんなもんなんだろうけどさ。おら。ちょっとねえ、どうしたの？まあ普通の人の反応ってそうだよね。まあちょっとっていう。そこよ、モーテルから行きましょう。そこか。これ入れる？モーテルに泊まったことは？ないな。壁が薄くて何でも聞く。愛や憎しみ、嫉妬。モーテルね。あ、セーブポイントがある。開いてない。開いてる。なんかないか。はい、あった。なんだ、どっかにナンバー書いてない。ナンバー、これなんだ、これか107。ちょっと待って、あ、ちょっと何書いてあるか見なかったな。読む。用があれば107号室で。あ、違った。番号じゃないのか。まあ107号室にとりあえず行けばいいのか。107、まあ1階だよね。104、456。あ、6空いてる。全部開いてないと思い込んでた。あ、なんかある？あ、いいね。いいわね。よくない。この部屋何かおかしいな。ん？早く出よう。ねえ、ゆっくりしましょう。怪物と追いかけっこするよりはマシ。そうだろうか。この部屋なんか変って。でも今んとこ怪物出てないんだよな。あ、ここ割れる。お邪魔します。何
入れて。え？でも全然。あら、どうもありがとう。マリアといるとき出てきてない、出てきてないというか出てこないんだけど。なんかあった。なんもなかった。よし。よし。なんかあるか？ある。読む。1380。一つ少なく一つ多く、三つ少なく一つ多く。あー。ってことは、0461。ん？あ、違うわ。0451か。0451。わかりやすすぎるだろ。さすがにそれをパスワードにするのは、どうかと思うけど。え、っていうか、ここ1なの？10。ねえ、これ似合うかしら。あ？何？ああ、うん、興味なさそう。褒め言葉にしては足りてないけど、まあいいわ。マリア見た目好きなんだけどな。なんか、あ、1なんだ。ここ1階かこれ。見た目好きなんだけど、なんか言動が嫌い。めちゃくちゃ嫌いだ。よし、これで0451だっけ。あ、違う、間違えた。0451。え？助かった。めんどくさいな。あ、でも、おとりにはなるのか。ちょっと、今悪いこと言ったね。マリア、回復とかある概念。命の恩人、ね、ない。ないんだったら。よかった。ないんだったら、こいつを。本当に。そういうのもちょっと考えていこうかな。じゃあ、ここで一旦区切ろうか。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。